錦鯉の長谷川まつるでーす。原石も大石でーす。お願いしまーす。何ですか先生それ。いや、あ、こんなところにタロットカードが、うん、いや、分かってたでしょ。あのちょっと私の占い仲間がですね、はい、いくつか商品作りまして、シビトスタロットっていうちょっと珍しいのを作ってくれましたので、興味のある方は、うん、あの販売いたしております。 お問い合わせください。先生の方にお問い合わせすれば分かるんですね。はい、なるほど、お願いします。はい、はい、というわけでですね、まさかこんなところにタロットあるとはね。いやいや、用意してあるんで自分で、しっかりと。はい、出ないでしょう。はい、本日はですね、コメントであのリクエストが来てるので、はいはい、それをちょっと紹介したいと思います。はい、はい、花占いやってるじゃないですか、我々。花占いじゃない。花占いじゃない。開運方法の。花占いやってないから。花占いじゃないから。花を買う開運法です。はい、そうだ、花を買う開運法やってるじゃないですか。はい、やってます。我々っていうか先生がね。はい、僕はです。それでコメントが来たんですけれども。はい。はい、花を買えないことがあるので、うん、花買いのコーナーの他にも開運コーナーがあると嬉しいですと。なるほどなるほど。やっぱりそのね、あれって日にちと時間とあるじゃないですか。あと方角もあるので、方角のね、なかなかそのこの日この時間にこの方角でっていうのがなかなかないと思うんですよ。ですよね。はい、ロケーションとしてもあのね、うちの周りに例えば北って言われたけど北に花屋ないってことも確かにあると思いますのでね。そうですよね。はい、だからもうちょっと、あ、まあ開運コーナーがあればいいなっていうことなんですけど、うん、なるほどなるほど。例えばね、はいはい、僕なんか思ったのは、こう家にいながら、こう布団に入りながら寝ながらなんか開運法とかね、そういうそのもうちょっと楽ななんかその、はい、方法があればね、いいかなと思うんですけど。おめえ開運法なめんなよ。本当にな。いや、まあそこまでは言わないですけど、そのね、なんかもうちょっとなんかね、楽にと言ったらあれなんですけども、でもまあその楽だけども、うん、効果がなかったら意味ないので、うん、やっぱりある程度のラインは必要なんですが、まあまあ、でね、ちょっとまあこういうリクエストして考えたんですけれども、うん、まあ、自宅にいながらにしてというのをそのまま残しましてですね、まあ。そうだな、日本の占いではね、はい、月の運勢が切り替わるのって、うん、大体毎月のどっか上旬の中のどっか1日なんですよ、うんうん、ある日にこう運勢が切り替わる日があるんですね。でその日がちょうどそれから向こう1ヶ月の運勢をこう司る日なので、はい、あの特定のその日、もっと厳密にはその何時っていう時間があるんだけど、はい、何日の何時に、うん、2時間だけですね、うん、ドアとか窓とかをちょっと開けて、うん、外気を取り入れてもらうという開運方法があります。へえ、簡単でしょ。うん、それは家でね、こう月にいっぺん2時間だけ、うん、2時間、あの玄関もこうバッと 大きく広げなくても、うん、ちょっとこう隙間開けとけばいいし、窓にしたって別に全開にしなくても、要は外気が入るようにすればいいんですよ。あ、それはちょっと家で簡単に。そういう方法ならありますので、はい、でこれはまあ、あの平安時代ぐらいに使われていたような方法ですので、ちょっとですね、うん、次回からは、うん、じゃあこれもプラスアルファでやってみましょうか。あ、ね、そしたらその日と時間があるんですね。そうです、あの月に1回チャンスがありますので。あ、それは月に1回だけ、1回だけなんですよ。あ、でもそれ、うん、まあ、あの発表していきたいと思いますので。 ありがとうございます。じゃあ次週以降でですね、はい、ちょっとこれも、付け足していきましょう。あ、花会は花会でちゃんとやりますし、はい、この、ね、窓開け開運もやりましょう。おお、これはいいですね。はい、はい、ありがとうございます。お楽しみに。はい、お楽しみに。新しいも見てください。